おはようございます。お久しぶりです。おはようございます。楽しみにしてるのがなんかなくなっちゃうと思う。おはようございます。よく来たねみんな。頑張りました。来てるねみんな。気忘れちゃってる。よろしくお願いします。土屋さん、介護おめでとうございます。ご心配をおかけしました。よかったです。めっちゃうまい。いい感じだねそれ。
そうだ、止まっ給食室から連絡します。食事の準備ができました。皆さん、給食室に集まってください。